テーマにした演舞となっております。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はっ、それでは参ります。結んで開いてわらべを回れ。東京花火2019遊ばせ。心弾ます音に誘われ、行列通りやてながる方へ気のめめくまま踊り合ってはっさあよーはっせいはっさあさあさあはいはいはっよいよさあのさあはいはっせーのよっはっそれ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 よっはっさはっ日暮らしの声、指切り交わした内緒の話、夕焼け小焼けは顔隠し、虹に渡るは世の帳。わらべ夢にてうららかに、月と戯れまた明日。よっはっそれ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 よっくれよっくれよっはっ祭り花火に例えると小さなストーンは人の縁、一期一会の東京花火。